今日は今から病院に行きます。すごいね、笑えちゃう話なんだけど、授業中にくしゃみしそうになってって止めたの。そしたら痛ーってなって、先生の授業も笑いそうだった時に痛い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 、今笑えないからやめてみたいな。もしかしたら疲労骨折している可能性があるって言われて、骨折と思ってレントゲンまで撮れました。なんかいろんなポーズ撮らされた。右のところを見せるためになんかこうやってポーズ撮ったりとか、めっちゃ面白かったです。